こんにちは、斉藤直樹です。今日はリスナーさんの質問にお答えしていきます。ロマンスの非表示逃がさないさんの質問です。斉藤直樹先生、こんにちは。ためになる動画をたくさんありがとうございます。わかりやすい構成や伝え方に加え、優しい話し方と時々見える熱い魂にやる気をいただいております。はい、ありがとうございます。クリエイターの生活習慣についてお聞きしたく質問させていただきました。私は現在サラリーマンをしていて、フリーランスで食べていくことを決意しました。お、すごいですね。やりがいやワクワク、可能性を求めての転身ですが、生活リズムについての悩みがあっての決定でした。私は夜中にフィーバータイムが来ます。めっちゃ集中できて、アイディアも浮かぶし、止められないし、止まらないので、疲れ切って寝るのは4時頃。何度生活習慣を変えようと思っても難しく、もう諦め始めています。あ、夜型の体質なんですね。また休日など、まとまった時間の使い方も下手です。金曜の夜中から土曜の夕方まで集中して、エネルギーが切れる前にとりあえず完成させ、眠った後は何もしなくなるというのがよくあります。頭の中ではずっともっとこうしたらよかった、書き直したいな、今度はあんな絵を描こうなど考えてはいるけど手を動かすことができません。そうして過ごした翌日の日曜は何もしないまま、次に手をつけるのは木曜日頃で、時間を無駄にしているなぁとたびたび思っています。これを友人に相談した際、アーティストみたい、よくわかんないけどクリエイティブな仕事をしている人ってそういうもんじゃないの、フリーランスなら夜中にフィーバーする生活でいいじゃん、納期にさえ間に合えばいいんだしさ、という言葉をもらって、おっしゃ、このままの私でもいいんじゃね、やるぞーと思ったのもつかの間。こんな村っ気があって大丈夫なの、フリーランスになって生活の縛りがなくなったらはちゃめちゃになってしまうのではと不安が押し寄せてきています。先生や先生の周りのクリエイターさん、アーティストさんはどんな生活リズムを送っているのでしょうか。先生は会社勤めの期間もあったということで、その時はきっと9時、17時の生活がベースだったのではないかと思います。フリーランスと会社勤めの時期で生活リズムは変わりましたか？やる気に満ちて止まらない、止めたくない気持ちの時、お休みモードに切り替えるにはどうしたら良いですか？切り替えない方が良いのでしょうか？やる気のコントロール、コツなどあればぜひ伺いたいです。私の周りにはフリーランスの方もクリエイティブなお仕事をされている方もおらず、答えを見つけるのが困難です。先生にアドバイスをいただけたらとても嬉しいです。よろしくお願いします。長文になってしまいすみません。これからも先生の心身の健康、ご活躍お祈りしております。とのことです。夜の方が作業がはかどる理由。はい。ロマンスの非表示逃がさないさん。ご質問ありがとうございます。ちょっと名前が長いのでね、ロマンスさんとお呼びしますね。まず最初に思ったのは、ロマンスさんの創作時間、夜中から早朝、次のね、夕方頃までとおっしゃっているんですが、これはですね、クリエイター界では、かなりメジャーで、このパターンの方多いと思います。各言う僕もですね、20代の頃は近い生活を送っていたような記憶がありますね。僕の場合はですね、夕方4時5時ぐらいに起きて、で、そこからコンビニに行って朝ごはんを食べます。で、そこからこうダラダラして、で、ちょっとこう仕事の準備などもしながら、ゆっくり過ごしてですね、で、夜の12時頃に昼ご飯を食べます。はい。もうね、完全に昼夜逆転しているんですね。昼の12時に昼ご飯じゃなくて、夜の12時に昼ご飯なんですね。で、そこから朝まで作業ですね。で、6時間ぐらいはがっつり集中して、絵を描いて、で、朝の6時から7時ぐらい、外がこう明るくなってきたなって思ったら、今度は晩ご飯を買いにコンビニに行きます。もう時間めちゃくちゃですよね。で、コンビニで買うのはお弁当と、あとは晩酌用の缶チューハイとかですね。で、それを買って、通勤通学のために駅に向かっていくサラリーマン、学生たちと、こうすれ違いながら、逆行するように家に帰っていく。で、お酒を飲みながらご飯を食べつつ、ちょっと作業の残りをしながら、テレビを見ながら、だらだら過ごして、で、朝の9時、10時ぐらいに就寝するときは就寝。で、また集中力が続くときには夕方まで作業、みたいな感じだったですね。でね、今最後に軽くお伝えしましたが、ずっと安定して夜型の生活を送っているのかっていうと、そうでもなくて、特に家族が一緒に生活していない場合ですね、特にこの時間に起きなきゃいけない、この時間に寝なきゃいけないっていう縛りもないので、ロマンスさんがちょっと心配しているように、生活時間めちゃくちゃになっていきます。正確に言うと、どんどんこうめちゃくちゃになっていくっていうよりかは、どんどん生活時間がこう、後ろにね、こうずれていくんですよ。なので、さっきは夕方の4時5時ぐらいに起きてって言ったんですが、これがいつの間にか6時に起きて、で、7時に起きて、8時に起きてっていう風に後ろにずれていって、で、ある日普通に朝の6時に起きる、朝方のサイクルになる瞬間もあります。でもですね、それで安定するわけでもなくて、またどんどんね、起きる時間は後ろにずれていくんですよ。朝6時だった起床時間が、7時になり、8時になり、そして昼の12時になり、
で、気づいたらまた夕方の4時起きのサイクルに戻っていくっていう。まあね、若いクリエイターの1日のサイクルって、僕の周りを見ていても大体こんな感じだなと思うんですが、こういうパターンかなり多いと思います。実際僕もこれが20代の生活リズムでした。ただね、やっぱり実際やってみるとわかるんですが、いや、不思議なことにですね、夜の方が作業ははかどるんですね。これですね、考えてみると明確に理由はいくつかあるんですが、まず一つ目の理由は、集中を阻害する要因が少ないっていうことです。こう、絵を描いているとですね、いろいろ集中を乱す要因があるんですよ。例えばこう、メールとか LINE とか連絡ですね。普通の人はね、昼間にメールとか LINE、連絡を送ってきますから、確認するたびに手が止まったり、返信が必要な時には思考もね、途切れますよね。でもメールの内容が良くない場合とかは、なおさら心がかき乱れます。特にね、友達とか彼女とかと喧嘩している時とか、もうメール来るたびにね、何言われるんだろうってちょっとこうドキドキしたり、そういうのもあるじゃないですか。あとはこう、やっと取ってきた仕事の依頼に対してメールで返信を打った時とかは、そのメールの返事がいつ来るのかどうかって、ちょっとドキドキしながらメールアプリを更新しまくっちゃったりすることもありますよね。とにかく昼間はですね、誰かと連絡を取れる時間なだけに、一定数そちらに集中力を持っていかれちゃうんですよ。でも、夜は違います。大体の人はね、夜寝静まっていますし、会社もね、退勤しているはずなので、少なくとも仕事のメールは来にくいですね。なので、この時間帯は絶対にメールが来ない、連絡が来ないという安心感があるので、普段は一定数持ってかれている集中力を全部創作に注ぎ込むことができるってわけなんです。あとはね、大体の店は夜空いてないので、遊びにも行けない、何かを買いに行けないっていうのもあると思います。創作のアイディアとか、良い絵作りを模索するっていうのは、ある程度まとまった時間、集中力を途切れさせることなく、連続的に思考する必要があるんですが、その時間を最も取りやすいのが、他からも連絡が来づらい夜なんですね。これが夜作業がはかどる理由の一つです。で、もう一つの理由は、これあるかな？光の問題ですね。絵を描いていて結構気をつけていないとですね、作業用モニターに割と光がね、こう反射するんですね。それによって気が散るんですよ、結構。特に朝日とかあと夕方の西日ですね。こうモニターに差し込んでくる光で、画面がちょっとしらっちゃけちゃったりするので、なんか作業しづらいなーってなることが多いです。単純にね、カーテン閉めろよっていう話なんですが、いやこれはね、ちょっとこう気分の問題なんですが、真っ昼間に外が明るいのに、カーテン閉め切って部屋の中暗くしながら作業するって、割とね、ちょっとこう気がめいっちゃうんですね。なんかこうすごく後ろめたいような作業しているような、そんな感覚に陥っちゃうので、それは避けたいと。ってなった時に、自然と光の問題をクリアできるのが夜なんですね。夜はね、もともと外は暗いですし、光源がもう部屋の明かりだけになりますので、モニターの見え方も安定します。光っていう点でね、創作の環境がバッチリ整うんですね。この2つの理由が、クリエイターが夜、創作がはかどる大きな理由なんじゃないかと思います。ちなみにですね、今の僕はもう妻子がいて、生活をこう共にしているので、もちろん当たり前ですが、以前のような朝型、夜型をこうローテーションしていくような、そういう生活はもうできなくて、ずっと朝型の生活を送っています。何度かね、言ったんですが、朝4時に起きて、で、夜21時に寝る生活ですね。はい、もう夜の9時。もう10時には遅くても寝ます。もう夜型中心だった頃には、僕もですね、朝型中心にする生活、結構ね、不安がありました。まとまった創作の時間取れなくなっちゃうんじゃないか。集中できなくなっちゃうんじゃないか。ってね、思ったんですが、別にそんなことないですね。最初の頃はね、奥さんが勝手にね、こう部屋に入ってきて、掃除機ガーとかね、書き始めるんで、突然集中力が途切れちゃったりすることあったんですが、そこはね、話し合いでね、ちょっといきなり入ってくるのだけはやめて、って言ったら、それ以降はね、勝手に部屋に突然入ってくることはなくなったので、そういう理由での集中力の途切れはなくなりましたね。あとですね、朝4時に起きると、実質起きた瞬間はもう夜中みたいなもんなんで、そこで集中して頭を使う作業をすることができます。実際僕はですね、今、頭を使うラフの作業とか、あとは企画を考えることとか、YouTube の台本とかは、この時間に作成することが多いです。朝4時、めちゃくちゃね、作業がはかどりますよ。フリーランスの休みの切り替え問題。はい。そしてロマンスさんはご自身の可能性を信じてフリーランスの道を行く。そういう決意をもう固めたということなので、僕はね、それに対してはただただ応援するだけなんですが、もしフリーランスがいいのか、それとも会社員との兼業でやっていくのか、どっちか悩んでいる人がいるとすれば、大きなポイントになるのはですね、休み
の存在だと思います。この休みの存在をあまり考えずにフリーランスになってしまうと、人によってはですね、心身の健康を崩してしまって、最悪の場合、死にます。はい。これ、脅しじゃないですよ。実際ね、僕の友人は、これで過労死しました。どういうことなのかっていうとですね、よく言われることとして、フリーランスになると休みがなくなるよっていうのがあるんですよ。僕はね、会社員だったこともありますし、今はどっちかっていうとフリーランスに近いので、どっちの感覚もわかるんですが、ですね、会社員の時ってですね、もうね、土日は気兼ねなく休めるんですよ。会社員の人わかりますよね。土日普通に休めると思います。仕事は会社でやるものであって、で、会社にいない時は仕事しないものっていう切り分けが自然にできますので、土日はね、もう少なくとも普通に休むものですよね。仕事と休みのオンオフがすごくうまくしやすいです。ただね、フリーランスになると、休みがなくなるっていうか、もっと言うと、僕の体感としてはですよ、休みの時間が細切れにやってくるような感覚です。一日ね、丸々休みっていうよりかは、この時間は休み、みたいな感じ。もっと具体的に言うと、絵のね、ラグを仕事先に提出したから、その返事を待っている間は暇、みたいな。ただね、返事が来たら、そこからは作業しなきゃいけないので、このね、間の時間が暇になるんです。午前中は返事待ちで暇なんだけど、おそらく午後に返事が来るだろうから、そこからは仕事みたいな、そういう細切れの休みがたくさんできる感覚なんですね。で、このちょっとの隙間を休みと捉えることができる人は、割とうまくフリーランスやっていけるんですが、人によってはね、こうなっちゃうんですよ。返事いつ来るかわかんない。この間どっかに行ってもいいんだけど、なんか不安だからずっとパソコンの前にいなきゃいけないような気がするな。ここにいよう。って実際僕のね、友人の一人もですね、こういうね、生真面目なタイプの人だったんですが、こういった少しの休みの間も、次の仕事を気にするあまりですね、切り替えがうまくできなくて、ずーっとですね、気を張り詰めてしまっていたんでしょうね。結果的にその友人は、過労死してしまいました。休みってですね、特に日本社会はそうなんですが、小学校、中学校、高校、大学、そして会社に入ってもずーっとですね、基本的には、他人から許可されるもの、与えられるものとして生きている人がほとんどです。だから皆さん休みに対しては、ずっとですね、受動的に考えている人って多いんですよ。でも、フリーランスになった瞬間、その世界観は、一変、裏返ります。休みは、能動的に取るものに、一瞬で切り替わってしまうんですね。もうね、フリーランスって聞くと、毎日が夏休みじゃん。羨ましい。もういつ休んでもいいんだよね。って思う人もいるかもしれませんが、いや、もう本当にそう思えるなら、あなたはですね、想像力が足りないか、もしくは、ものすごくフリーランスに向いている人だと思います。そのどっちかですね。多くの人は、それまで誰かに与えられていた休みを、急にね、誰にも与えられなくなってしまったことに、ものすごく不安になってしまって、全然休めなくなってしまって、どんどんね、衰弱してしまいます。あなたはどっちのタイプでしょう？もう今から休みって思ったら、細切れの時間であっても、パッとね、休みモードに切り替えられるタイプでしょうか？そうできるタイプ。あるいはもう本当にね、仕事が大好きで、逆にね、仕事している時間以外はもう安らげない。多分ね、落合陽一さんとかはこのタイプなんですが、そういう変わった人じゃないと、フリーランスっていうのは続けられないと思います。はい。次の質問です。次の質問はね、ちょっと短めですね。10代 T さんからの質問です。はじめまして、直樹先生。私は最近イラストを始めたばかりで、まだどこからも仕事の依頼が来たことがないのですが、ゆくゆくは専業絵師として生計を立てたいと思っております。すごいですね。そこで、プロのイラストレーターは、どのような仕事をメインで受注し、どれぐらいの収入を得ているのかと疑問に思ったため質問させていただきました。また、始めたばかりのイラストレーターでも仕事の依頼が来やすく、宣伝効果にもつながりやすいウェブサービスや SNS の運営方法などご教授願います。とのことです。駆け出しのイラストレーターの収入について。はい。T さん、ご質問ありがとうございます。ですね、多分今、僕の周りのクリエイターが、ちょっとトップクリエイターの方ばかりなので、収入が数千万とか、数億とかね、ザラなので、僕の感覚がですね、ちょっとある意味バグっていて、僕の感覚をそのままお伝えすると、ちょっと弊害があるので、僕の駆け出しの頃の収入をお伝えさせていただくんですが、僕はですね、学生の頃にイラストレーターを始めました。19歳の頃ですね。で、その頃の収入は、年間で140万円ぐらいだったと思
思います。1枚5万円の仕事を年間で30枚弱書いていたので、はい。なのでね、そのぐらいの収入でしたね。はい。この頃から確定申告もしていました。で、学生の頃はそんな感じで、僕はその後会社に入りました。で、1年半後、その会社を辞めて、フリーランスのイラストレーターとして独立したんですが、そのフリーランス1年目の収入は、確か250万円ぐらいだったと思います。仕事の内容的にはね、学生の時にやっていた、1枚2、3万円から5万円の仕事を時間がある分、学生の時よりもたくさんできるようになったので、単純にその結果、そのぐらいの数字になったっていうことですね。で、2年目はですね、年間250万だとちょっとやっていけないなと思ったので、仕事の幅を増やして、来る仕事をもう全部受けていったんですね。イラストだけじゃなくて、衣装のデザインの仕事、舞台装置のデザインの仕事、あとは他のイラストレーターが途中で放り出して、逃げ出したからっていうんで、明日までやってくださいみたいな急ぎの案件。あとは似顔絵とかも1、2回やったかな。あとは週刊連載の塗りだけの仕事とかですね。いろいろやりました。で、そういうのを全部やって、でも年間休みなくずーっと働き続けて、2年目、ようやくね、700万円ぐらいになりました。僕以外のね、他のイラストレーターさんの細々とした事情とかはわからないんですが、大体僕みたいに休みなく働いて、年間700万円から、1000万円ギリギリいくかなぐらい。そういう人が僕の周りには多かったですね。これ多分ですね、うまくいっている人にしか話聞いてないので、一部界隈の話なのかもしれませんが、僕がね、話を聞いた人は少なくとも、このぐらいの収入体系の人が多かったです。で、じゃあ、これからの人のために、これからの話をするんですが、今言ったのはですね、僕の時代の話です。これからはですね、ちょっと話が違ってくると思います。現在ですね、駆け出しの方で、絵描き一本で食べていくっていうのは、少なくとも数年前よりも難しくなっているような気がします。そこで、僕が見聞きしている感じ、増えているのが VTuber のモデラーさんですね。本当はね、もう本音を言えばイラスト一本で食べていきたいんだけど、イラストの仕事があまりないと。で、もしくはあっても単価がちょっと安いから、VTuber のモデル制作をしてお金を稼いでいるっていう人、多く見かけます。イラストの仕事はさっき言ったように、駆け出しの時点では1枚2、3万から5万円。結構高くて10万円前後っていう仕事が多いんですけど、VTuber のモデリングはもちろん手間もかかるんですが、大体最低でも10万円から。で、中堅ぐらいになってくると30万円から40万円。でも人気モデラーになると1体100万円以上になってくるので、今目指すんであれば、イラストレーターよりも稼げる可能性がぐぐっと高まるんですね。なので、もしですね、イラストレーター目指したい。でもなかなかイラストの仕事が最初はないっていう人はですね、一旦 VTuber のキャラクターモデラーを目指してみるっていうのも一つの選択肢としてありだなと思っている今日この頃です。はい。以上が僕が今日伝えたかったことです。いかがだったでしょうか？最後に紹介したイラストレーターの収入のこと、お金のことはですね、結構今回は触りだけの部分の紹介だったので、もっと詳しく知りたい。駆け出しの頃はその値段でも、もっと有名になっていったら、どんどん単価が上がっていくんでしょとかね、思ったかもしれません。はい。それはその通りです。その辺の事情もですね、もっと知りたいっていう方はですね、こちらの動画、衝撃2000人の絵師に年収聞いてみた。もしくは、イラスト量が低い理由とはをご覧ください。かなり細かい部分までイラストレーターの収入事情、相場感を知っていただけると思います。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。